アロハジャスミンこと佐野千秋です。そして夜勤明けの旦那がちょうど今日が結婚式を挙げた1ヶ月後なので、皆さんからの結婚式についての質問や聞きたいことを答えていこうと思います。ではレッツゴー。友人が少なくて結婚式を挙げる挙げないで揉めるんじゃないかと不安です。私は友達が多分多い方で、友達少ない方だよね。それでもまあほぼ同じぐらいの人数で結婚式できたから、私はねすごいいろんな人呼びたいタイプだったんだけど、最初どういう関係本当に呼ぶのみたいなね、すごいね言われると、うん、そう、まあ、最近会ってないっちゃ会ってないかな、仲良かったけど、うん。でね、いろいろね、なんか友人関係を考えさせられる場合がある。多い方だと、少ない方的にはそもそも別に誰もいらないから結果呼んでよかったけど、あんまり呼ばなくていい派です。すごい冷血男だったみたいです。まあでもなんとなくは人数合わせたかなってぐらいなんで、多分多い方が少ない方に合わせてくれると思います。ウェディングドレス着る上ダイエットしましたか？まあ、ダイエットっていうダイエットはしてないんだけど、まあ、ちょっとね二の腕細く見せたくて二の腕頑張ったりはしたかな。あとコルセット巻いてくびれ作りたいなと思って、まあ2、3ヶ月だけどずっとコルセットは巻いたりしてました。衣装の決め手は何ですか？私はすごい失礼な言い方をするとこれしかなかった。消去法で白も茶色も決めました。まあ、白の方はね、ほんともともとマーメイド着たいなって思ってたから、マーメイドがマジで2個しかなくて、どっちかって言ったらこっちみたいなぐらい。まあでも可愛いなとは思います。で茶色の方は赤を着たかったけど赤のデザインがあんまり好きじゃなかったので茶色にしましたって感じタキシードはあなたが決めました。そうですよね、タキシードを選びに行くとき私一緒に行って、茶色のジャケットにグレーだっけ、したグレーか黒の下のやつがなんかキリギリスみたいな感じの衣装がすごいちょっと気に入ってたっぽいんだけど、全然似合ってる感じがしなかったから赤のタキシードにしました。まあ、白の方はなんだろう、3着ぐらい白着てもらって、あ、まあこれが一番似合うんじゃないっていうので決めたかなって感じ。結婚式準備で大変だったことありますか？休みがなかった。休みがなかった。休みの日なのに打ち合わせ。ああ、そうだね。打ち合わせが、私たちの結婚式場は3回打ち合わせってなってるから、1回が6時間とかあったよね。しんどかったね。しんどかったね。寝てたよね。でしかもなんかそのちょっとずつね、なんか休憩時間10分とか5分とかくれるんだけど、その間に寝てるから、まあそう大変、まあ時間がすごいかかるなっていうのはあったかな。なんかあとは名前変えたりウェルカムスペース作ったりするのはまあ楽しかったかなって感じです。お友達の余興とかはありましたでしょうか？余興はねもうほぼカットしております。その女性の友人スピーチもないし、なんかその出し物みたいなのも全部なく、私はね写真を撮る時間がすごい結婚式って少ないなって思ってたんで、歓談の時間をたくさん撮りました。結婚式を終えてああすればよかったってことはない。あ、ないって。私はねニキビができたからもっと肌の調子を整えればよかったって思います。はい、もう治った。無理でしょ。え、無理じゃないでしょ。なんか整えてたのになってんだからあれはなるべく。俺もうなくなっちゃったよだってずっとパックしてたじゃん。パックしてた。逆にパックダメだったかな。逆に気遣いすぎて。そっか。入場や中座、再入場の曲は何にしましたか？入場がバタフライ今日はジャラララララ、木村カエラさんの。中座はタタタタンタンタタンタタ、ジョイフルジョイフル、タタタタンタン。私たちはね、あのもう特に私なんだけど音楽にこだわりがなかったから、で用意する手間を全部省くためにテンプレートから選んでるから全然覚えてないみたいまあよく結婚式で聞くなって感じの音楽でした。
情報収集はどんな感じでしてましたか？ゼクシー？最初ゼクシー結婚した時買ったよね。買ったけど、なんだろう、式場の情報ばっかりで知ってる情報しかなかったっていう、なんかね、ネットで見れる情報しかなかった。結婚したら婚姻届を出す、親に挨拶はこうするみたいな感じの情報だったから、ゼクシーはほぼ買っただけで、ネットで式場も決めたし、顔合わせするってなった時もどんなとこってなったのもやっぱネットで情報収集してるね。ケーキの上のこたつはどうしましたか？食べました。しかも耳食べて、耳食べて、顔食べて、美味しくないってまずお皿に戻しやがったこの人。結婚式当日、僕のこたさんはお留守番をしてたんですか？僕のこたさん違いますね、私のこたさんです。こたさんはお留守番です。なんかリングを渡してくれる役みたいなのもちょっと考えたけど、やっぱ猫だから絶対ストレスあるなと思ってやめました。お家で静かにお留守番。誓いのキスはされましたか？しますよねしない人いるんですかね。みんなするとは思います。結婚式の前日か当日にエッチしましたか？当日はしてない。当日は時間ない。前日も時間ないと思う。当日がめっちゃ早かったから。前日当日してない？してない？覚えてない？してないんじゃない？結婚式の準備で1回は喧嘩するってよく耳にしますが、チャーチンさんはどうでしたか？喧嘩はしてないかな。喧嘩という喧嘩はしてない。ただまあ、私は時間があって準備できて、こっちが時間なくて準備できなくて、でも社長のなんだ名刺もらってこいとか、この人しかできないことはもう頼むしかないけど、ちゃんとやってきてくれる。で、期日を決めるとちゃんとそこまでにやってきてくれるから喧嘩はなかったと思う。一番思い出に残った準備は何ですか？準備の思い出に残る思い出というかね、なんか大変だったなって思うのは、プロフィールムービーの写真を選択して文字を考えること、ちょっと大変だったな。でも写真選ぶのも楽しいなって感じだったかな。私は同意してます。彼も同意しております。結婚式の新郎新婦それぞれのこれだけは譲れなかったこと考えておいて。じゃあ、ないないない。あ、譲れなかったことない？ない。私造花があんま好きじゃないから生のお花がいいなっていうのぐらいかな。あとは別になんかそんなこだわってるところはないかなって感じ。一番悩んだのはどのシーン？悩みどこなくない？もともとこだわりがないタイプで、私もすっげーこだわるタイプじゃないから、なんだろう、テンプレがこうやってあったとしたら、じゃあここだけちょい、ここだけちょいって変えてるぐらいだから。あれだ、私なんだっけ、ご祝儀じゃなくてなんだっけ、お土産じゃなくて引き出物が結構悩んだかも。私たちの引き出物はもうほんとカードだけで荷物を少なくするか、まあ、記念品みたいな感じのなんか、まあ、ザ結婚式のやつにするかは結構悩んだかも私。まあでもカードだけにしました。みんなちっちゃい、もうほんとこのぐらいの紙袋で帰ってった。一番悩んだのはどのシーン？何も悩んでない。はい、何も悩んでない。こっちが全部決めてる。はい、これで質問は終わりました。皆様質問ありがとうございました。まあね、答えられたね、いろんなのね。でもこれからもね、こういう質問とか聞きたいことを集めたりするのはインスタグラムのストーリーで集めたりするので、ぜひぜひインスタグラムの方もよろしくお願いいたします。今日は夜勤明けの旦那、なんで猫飼ってるんですかって来るから。あ、今度夜勤明けなんです。寝てない。ちゃんと説明して。私寝てないんです。眠いんです。寝てたよ。無理やり取らされてるんです。違う、寝てたよ。5、6時間寝たよ。5、6は寝てるな。1時間半しか寝てない。少な。じゃあ勝手に起きただけだから。でもなんかね、夜勤で昼行ってとかしてるともうおかしくなっちゃう。顔が？顔はね、元からね寝ちゃった、寝ちゃった。起きて、最後起きて
こんな感じで仲良くやっているので、ぜひ皆様これからも温かく見守ってくれたら嬉しいと思います。今日も動画を早いんだよ。今日も動画を最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。グッバイ。